皆さんこんばんは。私はアシャンです。日本へ行く目的は何ですか？日本へ行く目的は日本で働いてお金を貯金して日本の農業を学びたいです。そしてチャンスがあったら特効的なお肉を取りたくて日本に長く住みたいです。それにインドネシアに帰ったら畑を買ってバナナの農家になりたいです。仕事の経験がありますか？すいません、ちょっと専門学を卒業したばかりので、仕事の経験がまだありません。でも、1年間くらい父の畑でバナナを作っています。だから、農業経験があります。どんな風に手伝っていますか？例えば、バナナを植えたり、水と肥料をやったり、バナナを収穫したりします。畑で言ったら大変なことなんですか？大変なことは収穫するとき、たくさん猿がいますから、バナナは猿に食べられてしまいました。だから大変なことです。そのしないようには、収穫する前に、猿に食べられないように、袋でバナナを包みます。収穫し方どうしますか？はい。バナナの木を半分に切ってゆっくり下ろします。そして袋でバナナを入れて、ケトラで袋を集めて市場で売ります。あなたは日本で働くとき、両親はどうしますか？両親は賛成しました。両親は日本で働くとき気をつけてくださいと言いました。運転するとき何をしますか？収穫したものを市場に運ぶとき、ケトラを運転します。時々学校へ行く前に母を市場へ買い物に連れています。インドネシアではゴミはどのように捨ていますか？インドネシアではゴミを捨てる前に種類ごとを分けます。例えば生ゴミとプラスチックなどを分別しています。どんな運転しますか？ケトラです。どのくらい日本で働きたいですか？5年間くらい日本で働きたいです。でも、チャンスがあったら、特的なお肉を取りたいです。どうやって日本語を勉強していますか？学校でひらがなと漢字を書いて、先生と友達と一緒に会話を練習します。例えば、生年月日を教えてとか、趣味は何ですかとか、身長と体重を教えてなどを練習します。家で農業の言葉を覚えて、YouTube で日本語のビデオを見ながら勉強しています。どうして日本で働きたいですか？日本で働いてお金を貯金して日本の農業を学びたいです。そしてインドネシアに帰ったら畑を買ってバナナの農家になりたいです。なぜ日本を選びましたか？日本の国は有名な国だと思います。例えば、たくさん乗り物があります。例えば、電車や地下鉄や新幹線などがあります。だから便利になります。日本を選びました。質問がありますか？はい、あります。レンコンを収穫するとき気をつけることが何ですか？はい、私から以上です。失礼します。